はい、どうも星です。今回はですね、心の限界の見極め方についてねお話ししようかなと思ってます。で、心の限界って私はですね、うつ病をね患った人間なので、この辺が心の限界かなっていうのがね最近ちょっと分かるようになってきました。で、それはどこかっていうとですね、まずやっぱ体がおかしくなるんですよ。体がなんかこういろんなサインをね出してくるわけです。で、具体的にどういうのかっていうと、私がそのうつ病を発症する前、その時もすでに発症していたのかもしれないですけど、診断が出る 1,2 ヶ月前っていうのはなぜかねずっと微熱だったんですよね。37度5分、私平熱が 36.5 ぐらいなんで、7度5分とかってなるとちょっと微熱というか、風邪の領域に入ってくると思うんですけど、1ヶ月ぐらいそれが続いてたんですよ。で、それが研修期間中、会社に入社してね、研修期間中の1ヶ月2ヶ月の間に起きてたことなんですけど、そういう変化がまずありましたね。で、あとなぜか眠れない、その微熱となぜか眠れないっていうのと、食欲がないっていうのがありましたね。あと急激な痩せ、これは食欲がないのと微熱で疲れてたっていうのがあるんで、それで痩せたのかなと思ってるんですけど、急激に痩せたっていうのがありますね。自分のこう心の限界が来てるっていうのは意外と分かんないんですけど、でもやっぱ体がねなんかおかしくなるんですよ最初に。だから体がなんかこうサインを出すわけですよね。最近ちょっとこれはストレス感じてるなって思った一番最近の出来事だと、いろいろこう仕事が忙しくなってきたりとか、ちょっと難易度の高い仕事にね挑戦するみたいな時にいろいろ考えてこう悩んだりとか、うわーってなってる時に首とか肩の凝りが非常に激しくなるとかね、あとなんかちょっと胸が苦しくなるというか、呼吸がちょっとしづらくなるとか、そういうのがあったりしますね。で、そういうのって身体的な症状じゃないですか。で、なんか一時的なものなのかなとか、なんかちょっと運動したらとか筋トレしたらとかね、治るのかなと思っていろいろやってみるわけですけど、でもやっぱり良くならないわけです。湿布とか貼っても、なんかあんま良くならないなと。で、そういう時にやっぱりこれストレスっていうか心の不調が訪れてるんじゃないかなと思って、例えばじゃあ、私普段フリーランスで仕事をしてるので休みないんですよね基本的に。基本的にはその好きな仕事させてもらってるんで楽しいんですけど、でもストレスが溜まることってもちろんありますよね。好きな仕事でもやっぱり忙しすぎるとね、そういう風になっちゃうので、じゃあ1日まるまる休みの日を作ってみたりするわけです。私休むの苦手なんでどうしても難しいんですけど、まるまる1日例えばそのスマホを見ないとか、パソコン触らないとかね、そういう日を作ってみると、そういう胸のつっかえとか、なんか肩とか首の凝りがねスーッと良くなることがあるんですね。で、そういうその仕事の現場からちょっと離れてみるとか、なんか全く別のことをしてみるとか、それこそ私は恋人がいるので恋人と遊びに行くとかね、そういうことをするとなんかちょっとすごく疲れが取れるというかね、スーッとするんですよ。それはその休めた証拠みたいな感じじゃないですか。で、またその仕事に向かうことができる。だから心の限界が来る前に、体がサインを発してくれるわけですね。で、うつ病になりやすいその真面目な人っていうのは、その体がこうサイン出してるのに気づかない人もいるんですよ。で、気づいてるけどなんかいや、こんなことで甘えてちゃいけないみたいな、もっと頑張らないといけないみたいな、いや今そういうねその体のなんか調子が悪いとか、そんなこと聞いてる暇ないんだとかね、そういう風にね頑張っちゃうわけです。で、自分をどんどん追い込んでいっちゃうわけですよ。で、一番厄介なのがそれって自分を追い込んでる行為なんですけど、その人は自覚がないんですよね。うつ病になっちゃう人とか、今うつ病で苦しんでる方もそうかもしれないんですけど、自分が弱いからとか、他の人は絶対こんな風にはならない、もっと耐えられるはずだとかね、そういう風に思って自分を奮い立たせてしまうんですよ。それはすごく勤勉だし根性あるから、いいっちゃいいんですけど、でもやっぱり潰れちゃったらね意味ないですよね。潰れちゃって行動できなくなっちゃうと意味がないので、心の限界が来た時っていうのはまずその体の限界、体のサインが出てくるってことですね。だからそこをちゃんとこう汲み取ってあげて、しっかり休みを挟むとか、遊びの時間を作るとかね、そういうふうにしてあげるといいかなというふうに思います。ただね難しいんですよね。私も休むのって実は上手にできなくて、じゃあ今日は休みましょうと、今日はもう仕事一切やめて休みましょうってなった時に私が何をしてるかっていうと、ベッドに寝転がってですね一日ゴロゴロしてるんですけど、その時例えば漫画見てるとかアニメ見てるとかね、そんなこともせず結局ねツイッター見たりとか、YouTube 見てなんかもっと面白い配信できないかなとか研究しちゃったりするんですよね。それって休めてないんですよ全然。結局なんか仕事を家に持ち込んでるような感じで、
休めてないから、まあ私も難しいので、例えば強制的になんか彼女と遊びに行く用事を作るとか、まあ、家族とどっかに行く用事を作るとか、そういう感じでこう強制的にこうスマホとかパソコンとかを触れない状況に自分をね、やっていったりしてます。そうしないと休まないのでね、休む方法っていうのはそれぞれ皆さん研究する必要があるかなと思うんですよね。例えば私がこういうふうにしたら休めますよって言っても、それがあなたに合ってるかどうかっていうのは分からないので、まあ、選択肢の一つとしてね、お話しすることはできるんです。今みたいにこうどっか遊びに行くのがいいですよとかね。でももしかしたらアニメをずっと見てることが休むっていう選択肢になる方もいるかもしれないので、それはそれで全然いいんですけど、その自分がとにかく休める方法っていうのを研究してやっていくのがいいかなというふうに思いますね。そのね、休むことの研究とか遊ぶことの研究って仕事より重要ですからね。いや本当に仕事とかって別に、まあ、最悪やんなくてもいいんですよ結局こういうこと言うと怒られるかもしれないんですけど、まあ、何だったら生活保護を受給してずっと暮らすとかね、障害年金受給してずっと暮らすでもいいんですよ。それでもただそれじゃなかなかプライドが許さないっていう人が多いんで、みんな働くんですけどね、なので働くとやっぱり働きすぎると体壊すんで、遊びと休みの研究っていうのはやった方がいいと思います。はい、まあ、ちょっと話それましたけど、心の限界の見極め方っていうのは、まず体がサインを発してくるので、そのサインを見逃さないようにしましょうっていうことですね。はい、今回はこんな感じでありがとうございました。